何？ん？あら？私の生徒たちは。どうしよう、授業は？あいつらが悪いってことでいいんじゃない？いい迷惑。どうした、おじけづいたか？まさか運動場がこんな闘技場とは。面白え。おめえらよく見とけ。これはアカデミーのルールにのっとった忍術勝負だ。安心しな、こいつは使わねえよ。使うとお前を殺しちまうからな。僕のせいで。いや、お前のせいじゃない。のこのこ相手の挑発に乗ったあいつが悪い。また停学になっちまうぞ。停学で済むかな、退学じゃない？え？でも彼腰抜けじゃないんだね。バカだけど。少しはできるじゃねえか。ねえな。どうした、もうおしまいか？服汚れちまったじゃねえか。興味ないんじゃなかったな。ないけど、そうは見えないんだけど、錯覚じゃない？でもやばいんじゃね。全然叶いそうにないんだけど。小賢しい。隠れミノの術やるじゃねえか。お前こそ影分身、それも出しっぱなしとは大したチャクラだ。チャクラって人間の体を構成する膨大な数の細胞から取り出すエネルギー？ああ、忍術はこのチャクラを操ることで初めて使うことができるんだ。面白え。何人でも相手してやるぜ。行くぜ。甘い。だが無駄遣いはよくねえな。そんなんじゃすぐバテるぞ。うるせえ。戦い慣れてやがる。データだと忍術の成績は去年もトップだったんだ。他の科目は壊滅的なんだけど。ああ、めんどくせえやつだな。アカデミーもそんなのとっとと卒業させろよ。そこか、行け。次。分身使いが荒い。
必死だな。なんであんなに必死になってるの彼。でも七光って感じしないね、ポルト君。甘いぜ、そろそろ限界か七光野郎。強けりゃ何でも勝手が許されてたまるか。許されるんだよ、ホカゲたち大人だってずっと勝手なことしてきたじゃねえか。自分たちは力で成り上がったくせに時代は変わったとか抜かしやがって。俺は時代が時代ならとっくに卒業して忍者になってる。なのに忍術と関係ねえ勉強ができなきゃ卒業さえできねえだ、どういうこった。お前もしかしてすげえ勉強できねえのか。だから何だってんだ。それって逆恨みじゃねえかよ。なんだと。てめえが忍者になりてえなら何回お蝶が受かるまでやれってんだ。それを時代のせいにして授業にも出ねえで悪ぶってるだけなんだよ。そういうの最高にダセんだってばさ。これがダサいだと。そんな奴に負けるわけにはいかねえ。しゃなくせ。な、何？ほらどうした。俺はここだ。分身の術、本体がやられればしまいだ。一番後ろのお前が本体だ。俺の分身は身代わりじゃねえ。俺はホカゲの七光じゃねえ。やった。お前に事情があるように他の奴らもいろんな事情があってここに来てんだ。人の行く道邪魔すんな。ふざけんなよ。何よあれ。あいつだと思う。やべ、俺はなおかげさまみてえになりてんだよ。おかげさまみてえに戦いてんだよ。それが俺の行く道、こんなところで終わりたくねえんだよ。何あれ。超獣ギガイノジ。てめえ何のつもりだ。あれ、武器は使わないって言ってたよね。ルールを破って勝負だって言えるの。確かに俺ダセーな。これは一体。